前回インドネシアの振り返りをしました。今日はその続きをしようと思います。今日のテーマとしては日常生活とか仕事、あと人とのコミュニケーションについてお話ししようと思います。今だいたい1年5ヶ月ぐらい経ったかな。それぐらい経ってもうだいぶ慣れてきたよっていう話を前回のポッドキャストでしました。もしまだの人がいたら聞いてみてください。で、今日は仕事とかについてお話ししようと思うんですが、何の仕事で来たかというと、私は今 LPK と呼ばれる送り出し機関訓練学校で、日本語教育の担当をしています。これ少し変わりまして、こっちに来た時は日本語の先生として来たんですね。なのでクラスを持って毎日日本語を教えてっていうのをやっていました。なんですけど途中から自分のクラスを持たなくなって、たくさん先生が来てくれたので、その先生たちにいろいろこうしてくださいとか、こうしましょう、ああしましょうっていう話をして、日本語の教育全体のクオリティを上げる、この品質自体を管理するっていうような役割に変わりました。なので今日本語教育の担当という言い方をしています。この仕事になったのは3月ぐらいかな。なので半年ぐらい経ちましたけど、今いろんな先生が自分の学校にいてくれていて、その先生たちと一緒に、どうしたらもっとうまく教えられるかなとか、どうしたらもっと生徒たちが日本語に興味を持つかなとか、どうしたらもっと、態度とかマナーとかについて、詳しく理解してくれるかなっていうのを、話し合いながら毎日試行錯誤しながらやっているような仕事をしています。で、大切なこととかでお話しすると、生徒たちはみんな日本に働きに行くんですね。技能実習生として働きに行くので、やっぱり日本語だけじゃないんですよ。留学とかだったらもしかしたら日本語だけでもいいのかもしれないですけど、やっぱり日本人と一緒に働いて、3年間5年間一回もインドネシアに帰ることができないので、やっぱり大変な思いをしてほしくないというところで、マナーとか態度とか、あと文化の違いとかですよね。そういったものを同時に教えたりしています。そこが、今僕が管理をしている中ですごく大切にしているところ。やっぱりどれだけ日本語ができても、舐めた態度を取ったり、丁寧じゃない言葉遣いをしてしまえば仕事っていうのはしづらくなるし、社長からすると、この人に仕事を与えるのは嫌だなとか、給料上げたくないなとか、そういった感情になってしまうかもしれないですよね。そうなると、せっかく頑張ってやっているのに、なんかもったいないような理由で苦しい思いとか大変な思いをしてしまうと。そういうところを避けたいので、今自分の学校では、マナー、文化、態度を中心に教えていると。で、それと一緒に日本語だったり、あと、歌の練習とかね、いろんな日本についての話とかもしたりしています。だいたい生徒は半年で出発するので、すごく短いんですね。仲良くなれたなと思ったら出発してしまうので、少し寂しい気持ちがあるんですけど、ただ今、だいたいどれぐらいかな ?300 人、400人ぐらい送り出しましたかね。それぐらいの生徒を送り出していて、今年も来年ももっと送り出すと思うので、自分が日本に帰った時に、いろんな人に会ってご飯を食べてとか、そういったことができるようになるのかなと思うと、すごく楽しい仕事ですし、大変なことっていうのは、ないですね。教育っていうものはもともと大変なものだと思いますし、あと、人がどうしたら良くなるのか、どうしたらもっとモチベーションを持てるのかっていうのを考えることは僕にとっては大変なことではないので、そこは全く仕事の苦労としては感じてはいないですね。そういった形で、来た時からの仕事も変化しました。プロジェクトも大きくなったし、自分の働きやすさとか他の人との働き方っていうのも随分やりやすくなったのかなと思います。で、それと同時に人とのつながりについてもお話ししようかなと思いますが、いろんな方が来るんですね。面接に来るときに日本の会社の方が来たりとか、組合の方が来たりするので、
そういった新しい出会いというものもかなり多いです。で、僕は会社に日本人一人で働いているので、もうすごいねとか大変だねとか言ってくれるのも、すごく嬉しいですし、何回か来ていただけると、そこで何ですかね、仲良くなれて、ご飯一緒に行けたりとか、いろんな話ができるので、そういった新しいつながりができる。で、それがインドネシア人だけじゃなくて、日本人ともつながりができる。で、その会社の人たちもいろんな思いを持って実習生というプログラムと向き合ってくれていることが多いので、そういったところでも自分がこれからどういう仕事をしていこうかなとか、今の自分の仕事の仕方って合ってるのかなっていうのを、その都度振り返ることができているので、すごくいい経験が毎週毎日、できているような気がしますね。すごく1年半経ちますけど、仕事に対する不満っていうものもあまりないですし、これからも続けられそうな仕事だなというふうには感じています。来年もインドネシアにいるのか、いつまでインドネシアにいるのかっていうのは全くわからないので、契約が1年なので、そこは全くわからないので、この先どうなるかわかりません。来年になったら日本に帰りますって言うかもしれないし、もしかしたらね、インドネシア人と結婚しましたって言って、これからずっとインドネシアですって言うかもしれない。どうなるかわからないのが、今の人生の楽しいところだなとは思っているので、そういったところも、今、不満なく楽しめている要因なのかなと思います。日本にいる時って、あんまりこういう考え方できなかったんですよね。働いていた会社ありましたけど、すごくやりがいもあって、他の人とのつながり、仲の良さとかもあったんですけど、なんかこう、自分が成長していないような気がしたりとか、新しい人とのつながりがなかったような気もしています。それはでも不満ではなくて、何かこう物足りない感じがありました。前の仕事もすごく好きでしたし、前の仕事の同僚の人たちとか、他の人たちも、今もね、帰国したらご飯に行ってくれたりとか、すごく仲良くしているので、全くもって不満とかはなく、本当に満足して仕事はできていたんですけど、ふとこういった形で振り返りをすると、あれ、1年で成長してないんじゃないかなとか、次にやりたいことってなんだろうっていう、この自分がしたいこと、自分が求めているものに対する、なんかこう不足感、物足りない感じっていうのがかなり大きかったのかなと思います。今の仕事はそれが全くないですね。だからきっと土日も日本語を教えたりとか、こういうポッドキャストとか動画を撮ったりとかができているのかなと思います。今ね、この土日やっていることは YouTube はお金もらえてないですし、夜のね、会話のクラスとか、あと N3 のクラスとかやっているものはお金いただきながらやっているので、少し変わってはいますけど、ただ土曜日日曜日全く外に出ずにずっとそういうことをしているのは、この仕事に対する満足感、充足感っていうのがかなり強いんだろうなというふうには思います。皆さんの仕事がね、今どんな仕事をしているか分かりませんが、自分の国にいる人もいるだろうし、日本でね、実習生とか特定技能として働いている人もいると思います。でも、どこにいる人たちでも、そこはきっと同じだと思うんですよね。したいことができてるかどうか。で、仕事をする目的がお金だったら、お金がもらえてるかどうかで見たらいいし、僕はお金じゃないところを見ているので、こういった形で本当にやりたいことができてるかどうか、自分が成長してるかどうかっていうことを大切にしています。そういったものを見ながら、仕事ができているというのは、この1年半楽しく過ごせてきた一番大きな要因だったのかなと思います。皆さんの仕事に対する考え方とかもシェアしてもらえたらすごく嬉しいなと思います。お金の人もいるだろうし、やりがいの人もいるだろうし、これが生きがいなんですっていう人もいるだろうし、いろんな考え方があって、きっと世界はね、成り立っていると思うので、そういったお話がいつか皆さんとできたらいいなと思います。ということで、今日の振り返りは、仕事や日常生活、あと人とのつながりですね。
だとどういう仕事が好きなのか、そういったこともお話ししてきました。ちょっとまた前回と同じで難しい言葉とか早い言葉とかたくさんあったと思いますが、何回か見たりとか字幕もあるので、そういったところで、調べたりしながら、たくさん聞いていただいて勉強してもらえたらいいなと思います。YouTube は他にもいろんな動画があります。文法の動画、言葉の動画、他にもポッドキャストあるので、リスニングの練習とかもしてもらえたら嬉しいです。あと、パトレオンでは会話クラス、N3 のクラスといったところで、私と実際に直接お話をしながら日本語の勉強しましょうね。で、新しい友達作ったりして、もっとたくさん日本語を楽しく勉強しましょうねというコミュニティをやっています。パトレオンからぜひチェックしてください。あと、インスタグラムもあります。インスタグラムは時々質問ありますかって言ったりとか、インスタライブしたりとかしていますので、そちらも興味があったらぜひよろしくお願いします。ではまた次のポッドキャストでお会いしましょう。次も振り返りです。じゃあ、また。